ゲームラブ。はい、どうもお待ちです。いつもご視聴誠にありがとうございます。ということでね、8月にね、開催しておりました AI 作詞甲子園選手権、8月終わりまして、締め切った上で、集計をさせていただきまして、ついにね、ランキングの方完成しましたので、上位5組入賞者の発表をさせていただきたいと思います。本当にいろんな方々に参加していただいて、そしていろんな方からコメントなどもいただきまして、本当にね初の試みではありましたけれども、すごく、盛り上がったのではないかと、思います。参加していただいた皆さん、本当にありがとうございました。ということで、今日は上位入賞者5組の発表、そしてグランプリの発表をさせていただきたいと思います。改めてね、順位の決め方をご説明させていただきますと、再生数1再生につき1点、いいねは1再生につき5点、その合計点が高いものの優勝ということになっております。さあ、一体誰が優勝するのか、第5位からいっててみたいと思います。なんと第5位はね、2組います。なので、第4位2人ということですね。まず第4位、発表します。だらー、あ、ちょっと待って、これあれだな、すいませんこう、ちょっと待ってください。はい、第4位は、再生数82再生、いいね8ポイント、合計122点、エントリーナンバー8番千定井圭一さんの曲ですね。これはね、本当によくできてる曲だなと本当思いました。圭一さんはやっぱり作曲者でもあるというか音楽家ですから、まあこの中では数少ない経験者の参加ということもあってね、 AI の使い方うまいなと思ったのが、まあ僕の正直な感想です。ちゃんとそして自分のリアルにつなげてるあたりもさすがだなと思いました。ケイシさん、おめでとうございます。さあ、もう一組ね、いらっしゃいますということでね、第4位タイ発表したいと思います。第4位、もう一組目は再生数97再生、いいね5、合計122ポイントということで、アリンコさんの希望の虹。これも良かったな。すごい悲しい感じが出てたんじゃないかなと思います。なんだろう。AI って、そういうのも汲み取れるようになってんのかななんて思ったりもした、そんな、曲だったんではないかなと思います。アリンコさん、おめでとう。ちょっと聞きますか。はい、ということでね、おめでとうございます。まずはこの2組ね。さあ、次第3位いきたいと思います。第3位はこちらですね。再生数101再生、いいね6、合計131ポイント、ポネちゃん PPP さん、世界のみんなで木を育てよう、こちらとなります。これもね、なんか青春系ソングっぽくてね、良かったんじゃないかなと思います。もともとある曲を、歌詞だけ送っていただいたということで、ちょっと原曲も聴いてみたいななんてね、思いました。ちょっと聴いていただければと思います。We'll be right back.
はい、ということでね、3位は世界のみんなで木を育てようでした。おめでとうございます。さあ残り2組ですね。第2位の発表させていただきたいと思います。第2位はこちら、再生数114回、いいね6ポイント、合計144点、脇川達也さん、夢の扉、第2位でございます。これはね、なんかその、まあ、僕としても曲が形にできたことが嬉しかったというか、もうずっと前から歌詞だけいただいていたので、これがね、そう、作品になってるのは良かったなと思っています。すごいなんかこう世界観をつかめているのではないかなっていうのが僕の正直な、まあ、感想かなと。それ良ければちょっと聞いていただければと思います。はい、ということでね、第2位、夢の扉でございました。おめでとうございます。さあ第1位を残すのみとなりました。1位に選ばれた曲は一体何でしょうかということで発表したいと思います。第1位は再生数347回、いいねの数9回、合計392、もう圧倒的阿部さん、博多町へ来てみんね。こちらがまあ1位となりました。本当にもう圧倒的な数字でね、モッチーの歌ってみたをもう超えるぐらいの勢いの再生数をね残してくれました。はい、このもう本当に福岡を愛している阿部さんのね、名前も阿部さんですもんね、関係あるのかな、そこの、曲が圧倒的なねスコアを叩き出し1位となりました。歌詞の中に博多に散りばめられたキーワードがたくさん入っているので、まあ来たことがある人、住んでる人はなるほどっていうのがねいっぱいあるんじゃないかと思います。ぜひ聴いてください。ということでね、1ヶ月にわたりお送りしてきました AI 作詞甲子園、
優勝はアブさんの赤段町へ来てみぬということになりました。こちらの曲をね、なんとか生演奏で歌えるようにしようかなと、思っております。これがまあ副賞というかね、まあまあ喜んでいただけるかどうかからという、少なくとも私が歌わせていただきますので、どこかの配信ライブでね、お楽しみいただければなと思っておりますので、楽しみにしていただければと思います。この企画ね、評判良かったら続編もやっていこうかと思っておりますので、皆さん、応援をよろしくお願いいたします。ということで、本日の動画以上となります。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。それではありがとうございました。そしておめでとうございました。皆さんありがとうございました。